オープンウェイト5分2ラウンドマッチ。この試合はマストジャッジで行われます。左側がブラジルのロドリゲスジュニア28歳、右側は大きなファイターです。高身198センチ、本人曰く2メーターというスウェーデンのムハマド。優勝賞金も2000万円です。ワールドグランプリウェイトでは軽量で 107.7 キロだったのがロドリゲスジュニア、 114.05 キロだったのがムハマドです。体を左右に動かして準備を引いているのがロドリゲスジュニア、ほとんど目線とともに動かしませんでした。ムハマドシーンとマットを踏みしめた。対照的に見えます。試合直前のこの2人の表情。さあスタート。猪木ボンバイエ2015への道、準決勝第1試合はまず左の運動、ロドリゲスジュニアのパンチでさらに体勢をつけた。ここからのパンチ、パウルはこれを得意にしている。まだ1回戦キングスターリングセット、同じようにこれはもう1回戦で中村さん、分かったんですけれども、同じ体勢まで持ち込みましたね。そして落ち着き払っています。自分ですごいですね。それでも7番とパンチ、首つまから膝詰め込み返してというのがロドリゲスジュニアです。右の腕を相手の脇に差し込んで、ここから膝、それでも一度入れ替える左、これは頭を動かしてかわすんですが、顎が上がってくるロドリゲスジュニア、危ない膝、ムハマドのパンチ、体勢崩して今度はタップを取っているのがこれはロドリゲスジュニアの方です。いや、中村さん引きませんね。そうですね、ロドリゲスジュニアの方は最初の方で探っていきたいと時間を思います。タイムストップです。タイムストップ、これはドクターチェックが入ります。ただ1分16秒で時間を止めてます。1ラウンド1分16秒で時間を止めてます。入れたものなのか、それともバックにそうですね、ちょっとちゃんと待って、取った後に血出てたので、右目の周りのようです。前の尻のあたりにもカットがあります。有効だということですね。有効だという宣言です。打撃がしっかり当たったということです。バッティングではない。右、それを見せての首突き、このテイクダウンを狙う、そこからの強烈なバウンドもあります。右の首、それから右の拳パンチを得意としているのがこれまでのロドリゲスジュニア。それに対して特徴的なフィジカル、このパンチ、左の手と1ラウンド1分39秒 TKO フェルナンド・ルイス・ジュニア選手の勝ち。 Winner is Fernando Rodriguez Jr.